もっともっと世界ウーマン。この番組は世界で働く女性たちを応援するポータルサイト世界ウーマンがお送りするポッドキャストです。世界ウーマンファウンダーでオランダ在住の藤村ローズと、事務局のマカオ在住の周里子と、ナビゲーターの本田理沙が毎週サイトで紹介された内容をピックアップしながら楽しくおしゃべりします。こんにちは、本田理沙です。今日も里子さんとロズさんと一緒に楽しくおしゃべりしていきたいと思います。どうぞよろしくお願いします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。いやー、もうこのね、もっともっと世界ウーマンもですね、今回で58回目なんですけれども、うん、ちょっと嬉しいことがあったんですよ、里子さんね。はい、そうなんですよ。はい、あのリスナーさんからメッセージをいただきまして、これがねとっても嬉しかったので、ちょっと紹介させてくださいね。お願いします。はい、お願いします。はい、里子さんこんにちは。インドネシア在住です。世界ウーマンポッドキャスト、いつも仕事帰りの行き帰りの運転中に聞いてます。ワクチン、生理、お茶、理想の住まい、最近聞いたどのエピソードもうんうんとうなずき、時には声を出して笑ってしまいながら聞いてますっていうねメッセージをいただいてね、もうありがとうございます。うん、テンションが上がったよね。本当に、嬉しいですね。そうなんですよ。そう、今までコラムの中にインドネシアがなかったんですけれども、うん、でもいつもリスナーのさんの中にインドネシアからの聞いてくださってる方がいて、うん、誰だろうってずっと思ってた。そう、リサさんがね、そう言ってた。そうこの方でしたよ。この方ですね。ありがとうございます。いつも聞いていただいて。ありがとうございます。これからもぜひ聞いてくださるとめちゃめちゃ喜びます。そうですね、はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。でね、今回はね、食べ物の話になるんですよね、うん、はい、はい、そうです。はい、はい、今回のコラムご紹介させていただきたいと思います。はい、今回のコラムは2021年7月2日イタリア在住の桜田香織さんが書いてくださったコラム、イタリア人にとってパスタは神聖なもの、スパゲッティに関する6つのルールというコラムについておしゃべりしていきたいと思います。うん、はい、おなじみのパスタですけどね。もう私の得意ネタですよ、うん、麺好きのローズさんとしては麺で、特にね、やっぱりスパゲッティが一番好き。あ、そうなんや。はい、だって今までね、幅広いからな。今までいろんな麺食べてきたでしょ、ね。まあ、全部好きなんですけどね、うん、麺類全般全部好きだけど、うん、でも総合的にはのイタリアンが好きなんで、うん、やっぱスパゲッティね。なるほどね、うん、そうですね、桜田香織さんにはいろんな今までね、いろんな食べ物のコラム書いてくださっているんですけれども、はいはい、食と歴史シリーズね、香織さんの場合は。そうそうそうなんですよね。もうコラムに書いてあるんですけれども、まあ、コラムニストとして活躍していただいて、うん、もう早1年が過ぎたと。だけれど、うん、実はパスタについては語ってなかったっていう話だったんですね。そうですね、ずっと歴史のことを書いていただいてましたからね。そうね、うん、そっちもすごく興味深いですね。うん、食の歴史と、ね、面白いよ。面白いですよ、うんね。でもやっぱりイタリアといったらパスタの話も欠かせないというところですね。そうね、パスタ、そうそう、パスタ結構ね、驚くようなこともありましたよね。このコラム、コラムでしょ、コラムから、うん、でね、ちょっと、うん、はい、特にね、このパスタが出されたらそれだけに向き合うべしっていうのが私的によっしゃって感じだったんですよ。なんでだってパスタって真剣に食べないと伸びちゃうんですよね。なのに結構ね、日本とかだと他のも一緒に出てくるじゃないですか。はい、なんか、まあまあまあ、ってどうしても三角食べの意識があるから、バランスとか、そうだね、そうだね、うんうんうん、あとね、低糖質のためにこう、いや、サラダ先に食べなきゃとかどうしても思っちゃうんですけど、ね、やっぱりね、パスタはアルデンテのうちに食べないと。おー、熱い、ローズが熱い。だからこれを読んでも私は黙々とパスタだけを先に食べることにしました。堂々と。やったね。でもそう、私もこのコラムを読んで、まず
パス夜ねパスタにした時なスパゲッティにした時に、うん、なんか付け合わせ作んなくてもいいのかなっていう気持ちになりました、うん、今日はイタリア風だからみたいな感じで、ね、どうだ付け合わせじゃなくってその順番一品ずつだから前菜、うんうん、だからサラダを先に出してくれればいいんですよ。そうだよ。で、それ食べ終わってから、スープを先に出さなくてもいいんだよ。1個ずつ出してほしいね。パスタを他のものと一緒に出さないでほしいんですよ。そうそう。コース式なんだよ、コース式。そうやっぱ伸びちゃう。でね、私も家でもね、たまに揉め事になるんですよ。はい、食べてって出すでしょ。今もアルデンテ、今バッチリのタイミングだからって言っても、うん、うちの息子とかもたもた食べてるから、もうアルデンテじゃなくなっちゃったよっていう鍋奉行みたいな、こだわりシェフがそう麺奉行、麺奉行がいるここに。そうで誰も家の中じゃ分かってくれないから、うん、もう私も悲しい気分になってね、うん、私もなんでこんな頑張ってんのかななんて思ってたけどやっぱり、そっか、じゃあロスさんはイタリアの人と多分相性がいいわ、そのね、私もびっくりしましたよ、だからこれ読んで逆にそうだよ、だって今回のコラムね結構背筋が伸びたもんね、私読みながら。あ、そうですかこりゃいかんみたいな、パスタにこんなあれだったのか、そう、ね、こんなルールがあったのかっていう。あ、例えばどんなルールですか。ほら一番最初のさ、結構もうみんな日本では おなじみ時短パスタのさ、でおなじみのさ、2つに折ってね、もうフライパンで茹でるっていうあれよ、うん、あれは、まあはい、もうイタリアではね、あの違法だってさ、イリーガルだって、うん、これはもうね、逮捕しちゃうぞ、逮捕しちゃうぞ、そうやっちゃいけないっていうね、まあまあ、そうね、まあ私もたまにやりますけどね、ただね、やっぱり長い方が美味しいんですよね。そうなんだ、あんま違いが分かんないぜ、うん、私まだ、いや確かにやっぱり辛みとかが違うかな、長いとね。そうですねそうですね、でもそう、あの2つ目のところの、あのスプーンを使ってはいけないのところですね、私はもう、私はね、もうそもそもテーブルマナーがあのいまいちなんですけれども、やっぱりねパスタ食べるとき私スプーン使っちゃうんですよね、こうスプーンとフォークでこうくるくる巻いちゃう、うん、私もね使っちゃうよ、日本では普通に出てきますもんね。そうですね、だからこのコラム見て、あ、やっぱダメなのみたいな、そう薄々気づいてはいたけどみたいな、そうなんだよ大人のたしなみなんだよね、このさ、これもやっぱりパスタ折らないもそうだしさ、フォークだけで食べるもそうだしさ、ね、なんなら日本はほらお箸で食べるスパゲッティ屋さんとかあるじゃないですか。あ、そんなんあるん、はい、あるんです、食べにくくないですか、お箸でパスタって。お箸、私超疑問だった。でも私お箸派なので、お箸だったら、そうか、それはそれ。お箸でどうやって巻くんですか。巻かないですよ、絡まないイメージあるね。多分こう すすらずになんかハムハムハムみたいな感じで食べていくんじゃないですかね。食べにくいでしょう、ハムハムフォークってやっぱりスプーンかな、ここでスプーンと箸みたいな。スプーンと箸？へえ。スプーンと箸。人による。人による。人による。本当ですか。はい。まあそうですね。私もって人はご連絡くださいね、ぜひ。そうね、いいですよね。まあでもそう、うんうん、このねコラムの中にはまずねいろんなスパゲッティの写真があって、うん、すごく美味しそうなんですよ。美、う、味、んうん、しそう。うん。これ見ながらよだれ垂れそうでしたね。そう行って食べてみたいですね、本場のパスタね。あれイタリア行ったことある人いる、この中で。はーい、お、なんか食べました。食べましたよ、食べたけどね、まあね、まあ実験だとローマに行ったかな。ローマで本場のカルボナーラを食べようと思って。うん、そうだよね。なんか発祥の店に行ったんじゃなかったっ、うん。そう、コラム書きましたっけ？書いてたっけ？書いてたっけ？うん、そうだったかも、そうだったかも。そう、行ったんですよ。うん、そしたらね、びっくりするぐらいアルデンテだった。うん、え、
つまりあれですか、本気のアルデンテだったバリカタみたいな感じのやつですか、うん、バリカタやな、ちょっとこれもうちょっとあと 1分ぐらい茹でてくださいっていう硬さだったんですけど、いや、絶対歯に詰まるやつや、歯に詰まるやつ、そうですね、でちょっとこれはさすがに硬くないと思いながら食べたんですけど、うんうんうん、だんだんそれに慣れると、うん、まあそんなもんかと思って、あ、そうなんだ、慣れるんだ、どうでしょうね、まあ、他のお店に行く時間がなかったので、その時はそれだけだったかな、いやでもその前にミラノに行った時もそんなに思わなかったか、多分その、うん、そのミラノのカルボナーラのお店は硬かったんだと思う、そっかこだわりかな、ねえ、うんうん、でも人気でしたよ。ローズさんは、うん、あのカルボナーラが好きなんですか？私はね、まあカルボナーラでもいいんですけど、カチョエペペっていうのが好きですね。え、それはなんか知ってます？サッカー選手の名前？それはいや違いますね辛そう、まあ、カチョエペペ、いや 辛くない、あのまあカチョがチーズ、ペペはペッパーから来たの、胡椒ですね。あ、そうなんだ、イタリア語、はい、これカチョエペペは、そうそう、そうだと思いますよ。だからカチョがチーズで、ペペがペッパーで、うんうん、ペコリーノロマーノ、うん、あ、チーズの名前ね、はい、ヤギのチーズかな、うんうん、その粉チーズですけど、まあ、うんうん、それともうペッパーで作れる簡単パスタだけの、はい、すごいシンプルだね。じゃあチーズだけの、うん、そうそう、シンプルだけどチーズが結構コクがあるから、それだけでいいんです。私ね、あんまりやっぱ肉が好きじゃないみたいで、カルボナーラを食べるためにこのベーコンいらないなと思ってたんですよ、うんうん、ベーコンカルボナーラじゃないカルボナーラじゃなくなるからもう、そしたらね、カチョエペペがあって、これいいじゃんってことで、まああのオリーブオイルかけたりもできるんですけど、へえ、結構ね簡単だしいいですよ。なんかそんなん聞いたら、イタリアにはどんだけの種類のパスタがあるんだろうって気になってます。確かに確かに、そうだね、どんだけでもあるでしょうね。でもカチョエペペってローマの、まあ、三大スパゲッティって言われてますかね、うん、カルボナーラとアマトリチャーナ、うん、そしてカチョエペペって、アマトリチャーナ、はい、トマトとあのなんだっけ、ベーコンのベーコンみたいなやつ、甘いやつ、パンナコッタ、アラビアータ、アラビアータは辛いやつね。あ、辛いやつか。アマトリチャーナは結構豚の脂が出てくるんで、結構甘めのトマトソースですね。へえ、そうなんだ。さとこさんはどんなのが好きですか？私はね、うん、あの一つはさっぱり系のボンゴレ、はい、アサリの、美味しいですね、アサリの、うんうん、そうそうそう、あれと、あとはもう昔ながらのナポリタン、あ、喫茶店で出てくるナポリタン、なんならさ、うん、なんならさ、あの鉄板に乗ってくるナポリタン、わかる、はい、はい、そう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 、猫舌じゃないですね、さとこさんは。猫舌ではないよ、全然。へ、でもやっぱりあのこってりのケチャップと、そうソーセージとピーマンとね、うん、玉ねぎとみたいなさ、もうザ、うん、ナポリタンみたいのが好き。美味しいよね。多分でもあれって多分イタリア人に言わせるとダメ出し入りますよね、うん、ケチャップ、そうだろうね、きっとね、うん、そうそう、ケチャップまみれだしね、そうそうね、ナポリタンはナポリから来たんじゃないです。ああそうそう、確かなんかそんな、なんか読んだことあるような気がする。そうよそうよ、うんうん、そう、中華丼とかと同じ感じやろ、天津丼とか。ああ、そっち、そういうのでしょうね。同じようにナポリタンみたいなさ。そう。イメージで作ったやつだよね、多分ナポリのイメージで作った、うんうん、別、ね、全く関係ないもの。うん、なるほどね、いいですね。食べ、リサさんは好きなパスタ何ですか？うん、私はあのボロネーゼとイカスミパスタとかですかね。うん、みんな違うの出てきた、はい、うん、いいよね、まあ、うん、それも美味しいよ ね、あのミートソースでもいいんですけど、うん、そもそもね、そのミートソースとボロネーゼの違いもちょっとね調べてきたんですけども、なになに、なんかね、ボロネーゼはあの平たい麺なんですって。ああ、そうなんだ、締めみたいな、そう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 、あーはー、うん、で、ミートソースは、まあ、これも確かあの日本でできたみたいな感じのやつですかね。まあその麺は普通の麺で、そうですよね、そうそうそう、ミートソースってないもんね。そうね、ミートソーススパゲッティ、あ、そうかそうか、日本かどうか知んないけど、まあ多分そんな感じで、うん、そう、でもさ、あのイカスミパスタっていつ食べるの、うんうん、
ねえ、もういつ食べるの？なんかさ、ほら歯がさ真っ黒になるからデートでは食べづらいとか、うんうん、まあなんか友達と行ってもやっぱり、ね、結構話すから、うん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 、家でこっそり食べたいパスタみたいな。でも作るのちょっと難しいみたいな。そうだよね、ソース買ってこないとなんか、うん、まあ、レトルトでも売ってるけどね、うん、でもやっぱ生のイカ炭で作った方が美味しい気がする、うんうんうん、そうだよねきっとね。やっぱりその辺はあのマカオにいた時食べたんですけど、やっぱりマカオのこのね文化でこう、うん、みんなで分けて食べたりとか半分食べるみたいな感じで食べるから、うんうん、自分だけじゃなくてみんなが真っ黒みたいな感じで、ね、あーなるほどね。そうだね、そうだね、道連れね、道連れ、道連れ、道連れパターンで食べる。一人だけ真っ黒にはならない。そう、そうだね、そうだね、はい、他のところではやっぱね、うん、難しい。そうだね、難しいですよね。あと今回上がってないけどたらこパスタとかも好き。あー食べたい。美味しいよね。ね、あのなんかたまに食べたくなるんですよね、うん、無性に、うん、だからあのほら言ったっけ、日本から買ってくるものであの、うん、たらこパスタのレトルトは絶対買って上手。あー言ってたね前。確かに、うん、貴重すぎて使えなくないですか、なかなか。でも、うん、そうそうそうなんだけど、ね、まあ、だいたい自分が食べたくなる周期が分かってるから、うん、それに合わせて、そんなねしょっちゅうじゃないんですよ、うんうん、あの、うんうん、まあ、月1でも 2,3 ヶ月に一遍とかでもいいですけど、でもないとね、うん、これが欲求不満になるんで装備しておかなければならない。いいですね、こう、ね、自分のご褒美が分かってるのはいいですよね。そうだね、うんうん、確かに確かに、そうですね、はい、あの私一つ思い出したんですけど、あの、うん、マカオに住んでた時にあの、うん、中華とマカロニが融合した料理が、うん、あるね。そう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 、マカロニが、マカロニ、そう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 、中華っていうかなんだろうか、あれはマカオ料理かな、マカオにしかない、マカオ料理かな、うんうん、どんな料理ですか？イメージで言うと焼きそばあるじゃないですか、ソース焼きそば、はい、あれのそばがマカロニになったやつです、うん、あ、じゃあ炒め系だ。そうあれでしょ、でも全部ね、うん、全部茶色なんだよ、もう全部茶色なの。じゃあ醤油味？ソース味、醤油とソースな中間みたいな、うんうん、そうだね、うん、ちょっとそこに中華のあれを感じるね、なんかね、やっぱりあの、うん、中華鍋で作ってるからこの鉄鍋の味がするんですよね少し。確かに確かにね。そう、そうそう、それはなんていう食べ物なんですか？それは牛肉マカロニ炒めですよね。そう、本当ね全部茶色いんだよ、全部茶色い、牛肉と玉ねぎでしか入ってないもんね、彩りとかがないんだもん。そうそう、ちょっと食べてみたいですね。まあ、美味しいは美味しいですよ。でも食べきれないっていうね。結構量が多いんだ。うん。やたら量が多い。いいな。はい。いいな。いいけど、いいけど長い方が好きだから、まあ。まあちょっと一度食べてみたいな。そうですね。ぜひ。スプーンで食べるの、フォークで食べた方が食べやすいでしょ、マカロニ。いや。そうだよね。スプーンか。あ、でもスプーンじゃない？マカロニは。すくってこう、ちっちゃいからね。ちっちゃいマカロニか。うん、なるほど、面白いですね、はい、うん、ふと思い出しました、そんなの、ね、それで言うとオランダのパスタはやっぱりふにょふにょ、割とふにょふにょだから、うん、うん、お店をかなり腰がないってやつ、うん、そうです、こっちの地元の人がやっぱりアルデンテだとちょっと茹で足りないって思うみたいで、うん、でね、まあ、イタリア人が経営のところでアルデンテにしてねって言っても結構アルデンテじゃなくなって出てくることもあるんで、ね、もう結構本当お店限定厳選しないと、かも本当イタリアまでね多分 1,2 時間とかなんで飛んだ方が早いかなってぐらい。出たよ、ローズの貴族体質が出ちゃったよ。LCC あるからさ。そうかそうか、いいな、行って食べてみたいな、いい、ね、うん、本番をね、ぜひぜひ、本当美味しいよ、本当に。でも私も割としっかり茹でてある方のが好きですね。だって日本のイタリアンって基本アルデンテじゃないですか。そうなの、そうなの、佐藤さん、基本どうかな、多分ね、イタリア以外でアルデンテが通じる国って日本だけだと思ってたんですけど、そうなんだ、そうなんだ、うん、
知らない、ね、日本だとみんなほら普通にアルデンテって言ったらわかるじゃないですか、うんうんうん、だけどなんか他の国で言ったらなんで急にイタリア語そこだけみたいななるほどね逆に英語でなんて言うんだっけってなっちゃいますけどね、アルデンテが普通だから、そうだね、うん確かに、なんだこの2人はなんかあんまりそんななんかスパゲッティに対する愛が伝わってこないんだけど、ごめんなさい、日本の日本寄りのスパゲッティで育ってきちゃったからさ、そうそうそう、日本のイタリアンは美味しいですよ、日本のイタリアン美味しいけどさ、日本のさイタリアンとさ日本のさパスタ屋って2つあんじゃん、うんうん、あのよくね、うん、ほらパスタ屋さんはほらよくさショッピングモールとかに入ってるパスタ屋さんは、うん、あれはじゃあアルデンテとかっていうあんま概念なさそうな気がするんだけど、普通にアルデンテじゃないかな、だいたい日本のお店は、うん、そうなの、私のイメージだとなんか結構生パスタありますみたいなのを歌い文句にしてるお店多い気がしますね、日本だと。あ、生パスタも人気ありますね、はい、やっぱりこう日本人のお米がほらもちもちネバネバが好きだからパスタにも求めてしまうのかなって思いましたね。あ、そこからか、はい、あとなんか生っていう響きに弱いですよね、日本人。弱いね、弱いね生チョコとか、わかるわかる、生チョコ確かにね、生ビールとか、何だの流行ったかなって思う、生ビール、はい、私が今日見たあの新商品が生コーラっていうのがありましたね。何それ何どこが生コーラ、生コーラ、生コーラ、出来たて新鮮ってことか、そうそうそう、多分なんかフレッシュな新商品みたいです、生コーラ、ウケる、何それあとで調べてみてください、生コーラ、私もちょっと買おうか迷って買ってこなかったんですけど、はい、生コーラ、はいですね、はい、で、はい、ちょっとそう話戻っちゃうんですけど、なんかさっきパスタ食べるときにフォーク使う、あ、じゃあスプーン使うよみたいな話してたときにね、思ったんですけど、うんうん、なんかローズさんとかさとこさんの経験でなんか現地の人に怒られた、うん、そんな食べ方ダメだよみたいな話とかってあります？あ、現地で、うん、まあ私で言えばマカオとかだから中華かな、うんうん、中華で言うとまあ多分皆さんご存知だと思いますが、なんか全部食べきってはいけないみたいな、ありますね、うんうんうん、全部食べちゃったら足りないとでもみたいな感じのさこちらのもてなしが足りないとでもみたいな感じになっちゃうから、うん、もうお腹いっぱいですみたいな感じでちょっと残した方がいいのと、うん、あとうちは結構ねそのまあ鳥箸、はい、まあ、やっぱりほら中華料理だから全てが大皿料理でそれをみんなでシェアするっていう食べ方が多いから、うん、やはりなんか鳥箸は必須って感じがしますね。やはりみんなテーブルセッティングにもお箸が2つ並んでいて、1つは、うん、取り箸よ、一つは自分で使うよみたいな、そういったところがあるかななんて、うん、あ、確かに一人一本取り箸、一人一膳取り箸があるってことですよね。うんうん、そうだよね、うんうん、そういう場合もあるよね、そうそうそう、そういうのもあるね、それは便利かも。うんうん、私はねやっぱり中国に行った時がすごいいろいろカルチャーショックだったんですよね、うん、でまあ覚えてるのはなんかご飯なんか食事してる時にまあ普通そんなに体を倒さないで、まあ、食べ物を動かす、日本だとお椀を持って、うんうん、まあ、こう普通にこうやって食べるんですけど、はいはい、まあ、中国はお椀、お皿持っちゃいけないから、まあ、お椀も持たないから、うん、体をね口を お椀につけるんだよって言われて、うん、なんか同級生に注意された、その食べ方じゃダメだよみたいな、ちゃんと、うん、ちゃんと顔下げないとって言われていや私ずっと逆、体は動かさないと思ってたんで、おそうだね、それは確かに徹底、うんうん、全然違うね、うんうん、はい、そういうのありますね、確かに、うん、私もね1個ありました、うん、月餅ってあるじゃないですか、この中国の十五夜の時に食べる、うん、あんこから入ってるお饅頭みたいなやつですね、はいはい、月餅食べる、うんうんうん、そうそう、月餅食べる時にそのまま私かぶりつこうとしたんですけれども、ちょっと待ったって言われて、うんうん、ダメダメダメみたいな、あ、そうなんだ、だあれはみんなで分けて食べるのみたいなね言われました。そうなんだ、じゃあ切って食べるんですか。もう切るも切る、うんうん、もうねや8つぐらいに切るんですよね、ケーキみたいな、うんうん、試食サイズぐらい、そうそうそう、もうすっごい甘いから、うん、うんうんうん、でそうみんなで分け合って食べるのが月餅なのに、今かぶりつこうとしたね、うん、みたいな。あ、
そうなんだ、知らなかった。そう、知らなかった。いやでもあれね、甘いからよく一人で食べれるなとは思ってました。本当あのちょっとでいいのにって思ってたんだけど、うんうん、そう、その食べ方の方が正しかったんですね。そうです、そうです、そうだね、切り分けて、うん、はいですね。うん、そう、そんなこと言われたことがありますね。うん、はい。まあ、そんな感じでですね、あの佐藤子さんの方でね、あの世界のテーブルマナーが面白いよっていう話で聞いてるんですけど、うん、あ、そうそう、うん、そうなんですよ、え、はい、どうですね、世界の、うん、どうです、どうです、世界のテーブル世界のテーブルマナーっていうのがね結構あって、まあ、やはりいろんなお国柄が出るんですけれども、うん、あの結構じゃあ面白かったのをね、あのちょっと紹介するとですね、うん、南米チリのマナーだと、うん、食べ物を直接手で触れてはならないとか、まあ、これはじゃあピザとかもあれかな、うん、きっとこうナイフとフォークで食べるのかな、あそれはオランダもそうかな、一人一枚ですもんね、手でピザ食べるのってでもちょっとアメリカっぽいですよね、なんかアメリカ、あ、確かにね、うん、あとはねご飯をノロノロ食べてはいけないっていうね、まノロノロ基準が難しいなそうだよねそうそう、どんだけノロノロだったらねとか言ったんですけど、いや、あとうちの息子に言いたい、うん、子供ねチリではダメだよみたいな感じ、チリではダメ言っときます今日、うん、あとね、あの今回の、うん、そう今回のコラムのイタリアのマナーだとケチャップを頼んではいけない、うん、あこれ聞いたことあるなんでやっぱトマトじゃないとダメなんじゃないですか、お子ちゃまって感じなんじゃない、お子ちゃまがさつける食べ物みたいな感じなのかな、あーなるほどね、うん、あとは特別な理由がない限りチーズの増量を求めてはいけないとかさ、ダメなの特別な、そこは何だろう、知りたい、ね、うん、なんか日本とかだとストップっていうまでこうあのやってくれる、ね、チーズやってくれるサービスとかあれダメなんですかね、うんうん、ねうん、そうなんだ、 あとね、はい、あとねロシアのマナーはね、うん、お酒は割って飲んではいけないっていうね、出たもうウォッカの国みたいな感じのさ、さすが、なるほど、へ、そうですね、面白いですね、うん、いろいろあるね、あとなんかフランスのマナーは飲食店で割り勘してはいけないだってあー、まあそうかもね、ね、そっか、ちょっとかっこ悪いのか、かっこ悪いですよね、うん、あーそっかそっか、なるほどね、面白いですね、あとなんか、うんうん、ドイツのマナー、飲食店ではテーブルは自分で選ぶみたいな、え、いいのなんだろうね、そこに自主性を求めるのかな、なんか、うん、そっかじゃあちょっと今度ドイツ行ったら意識しとこう、うん、あんまり考えたことなかった、うん、多分そもそも案内されない、うんうん、案内されないんですよ、そうなのかもね、でも、うん、でもどこでもいいよって言われることはあるかもね、あ、そうだね、そうだね、あと飲食店の水は無料ではないっていうね、おうそこもあそう、そこもありますかね、まあ、でもマカオとかタダで水くれます、うん、もらえるよ、うん、あ、嘘、お湯もくれる、オランダは、うん、オランダはまあ基本取るかな、たまにただのとこもあるけど、うん、うんうん、まあ、普通にでもなんかドリンク頼むかな、みんな、うん、あーそっかそっか、日本でもね割と、まあ、特に夜ね居酒屋さんだとか、うん、飲食系だとなんか、うんうん、バイトしてた時もこのオーダーをねドリンクのオーダー取りなさいみたいな感じで言われたことありますけどね、あーウーロン茶とかでもそうだねそうだね、うん、やっぱり日本はウーロン茶があるからな、うん、はい、単価が違ってくるらしいですよ、うん、そうかもそうかも、うん、へえ、いろんなマナーがあるんですね、うん、はあ、これ知らないとこれ ね旅行行った時とかね、こんなちゃんと調べていかないとやっぱちょっと恥ずかしい感じですか ね確かに確かに、うん、うんうん、そうだよね、どうするロシア行って、うん、ロシア行ってウォッカストレートで、すぐ死ぬね、ちょっとね死ぬよね、なんか飲んでカーってなっちゃうよね、うん、すごいな、まずでもロシアに行くことがなさそうだな、
そうか、私でも行きたい、ロシア行きたいよ、行きたい、行きたいけど、うん、ビザ取るのがすごく大変って聞いたことがありますから、なんか大変、なんかね、だいぶ緩和されてるんですよ。あ、そうなんだ。で、ほらほら、あの日本に近いとこあるじゃないですか、はい、ウラジオストク、あ、そこそこそこはなんかすごい日本人は行きやすいみたいですよ、うん、あ、そうね、聞いたことある。カニ食べたいよね、うん、そこで。あ、いいですね、あるの、うん、カニあったと思うよ、すごい確か。あ、なんだろう、なんか違う料理になってそう。あ、どうなんだろう、でもすごい安値で買え、安値でなんか食べれてたと思うよ、カニ。そうなんだ。うん。なるほどね。まあ、いろいろね、食べ物で考えたら行ってみたいところたくさんありますよね。というわけですね。イタリア、そう、イタリア行きたい。いいじゃないですか、行けるじゃないですか、もうローズさんはいつでも。ちょっとね、行こうかなと思って調べてたんですよね。あ、そうなんだ。あ、そうだったんだ。そう、私夏日本に一時帰国をしようと思ってたんですけど、行けなくなっちゃったんで、うんうん、代わりにもうちょっと短い期間でね、なんか近場でと思ってるんですけどね。ぜひ行ったら、バリカタの、バリカタのなんだっけ、カルボナーラ。そうだね。はい、そうですね、どこ行こう。イタリアもね、長いからどこに行くか迷うんですよ。あー、確かにね。そうだね、地方シチリアじゃない、やっぱり香里さんを訪ねて、そうそうそう、なんかね、アムステルダムから LCC でシチリアに直行便が飛んでるみたいで、あ、本当、これいいなと思って行くしかない、狙ってます。香里さん、その時はうちのローズをよろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、というわけでですね、今回のコラム振り返りたいと思います。はい、はい、今回のコラムは2021年7月2日イタリア在住の桜田香里さんが書いてくださったコラム、イタリア人にとってパスタは神聖なもの、スパゲッティに関する6つのルールという内容でおしゃべりをしていきました。では最後に挨拶をして終わりにしたいと思います。はい、ローズさん、よろしくお願いします。はい、シチリア狙ってますの世界ウーマンファウンダーの藤村ローズと、はい、今日の夕食はケチャップパスタだったシューサタコと、はい、コラムにはですね、他にも、まあ、6つの理由というわけですね、他にもいろいろ理由が載ってますので、うん、ぜひコラムもご覧くださいというナビゲーターの本田理沙がお送りしました。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。世界ウーマンのウェブサイトはwww.sekaiwoman.com www.sekaiwoman.com です。エピソードの詳細欄にも URL を記載しています。取り上げてほしいトピックなどございましたら、世界ウーマンサイトのお問い合わせフォームからお寄せください。それではまた次回をお楽しみに。最後までお聞きいただきありがとうございました。